皆さんこんばんは。信長の野望転生記やっていきたいと思います。さあ、あれ、風魔の小太郎さんここにいるのか。危ないね。まあ前回ね、死損じたんですけれども、まあ早めにサクッとここもね倒しながら。ここめんどくさいね、この3部隊。まあここの部隊でなんとか迎撃したいところですけれども、まあどうなるかちょっとね、ここの様子見ましょう。はい。あれ、榊原さん出奔。はいはい、お金与えますから。ああ、やれかしたね。死にたいらしいですね。切るしかないか。明智とかもいるからちょっと危ないけどね。ここはここで、うん、ちょっと編成だけしとくか。騎馬鉄にしとこう。よし。おっと、ちょろっと浮いてきた。城取られたら速攻でやっちまいましょう。はい、643。これがどう出てくるかによってですけど、場合によっては潰しちゃいましょう。一応ここにも部隊がいるしね、いけるでしょう。あ、出ましたね。じゃあ滅ぼしちゃいましょう。そうするとここ先に取った方がいいよね。で、戻った方がいいよね。ここの部隊はまあここに移動しちゃっててもいいか。はいはい。ささなりまさ、ももちさん。あんまし鉄砲増やしてもしょうがない。うん、前田刑事も持っていくか。うん、今回鉄砲部隊メインで行きましょうか。ここはゆっくりとね。ここは出なくていいかな。荒木さん、よし。はいはい。土絶勝家、鹿之助、刑事、桃地、成政、鈴木、下妻と。あ、下からの方が早かった。よし、ここで合流させちゃえばいいね。151158。あれ、結構なメンツですね。みんな150以上じゃん。来るかな。ちょっと怖いからね、詰めておきましょう。よし、来たね。こっち行けるか。逃げ取った。
162か。いけ。さあ。こっちは入り込んでおきましょう。はい。よしよしよし。ああ、来るね。危ねえ、削り取られなくてよかった。この坊さんたちも全部切っちゃうね。明智光秀も取ってきそうだね。はい、届かねえか。とりあえずこうしよう。引く。はい、1対1。さあ入った入って。いや、思いもよらない形で。おお、やってくるね。よし。これも鉄砲祭りだな。重秀さんで討ち取りましょう。あれどうしようか。勲功稼ぎたいのこの人だな。ちょっと勲功稼がしてもらいましょうか。これで雪降ってるせいか。あんまり減らしたくないんだけどな。しょうがねえか。はい、逃げ取った。よし、あと武田を消すだけだね。勝家戻っちゃうか。ちょっときついね。よく頑張った。さて、誰で盾にしようかね。142か。ここら辺はいいね。よし。さあ、こうして。はい。ガンガン入ろう。さあ、戻って。結構敵の主力減らしちゃったからね。よし。登ってもらうか。よし。すごいすげえ。まあ、ここは取るのはね、しばらく後だから。このぐらいのメンツでいけばいいかも。城取りたい人いる？ああ、全部この人だもんね。戦闘力も上げたいしね。おーおお、揃ってますな。硬い。まあ、鉄砲でガンガン撃っていきましょう。はい。ここか。よし。
あくまでここ取んのは最後だかんね。倒して間違って取らないようにしないと。はいはい、よし。にしても硬いね。どうせさ、まんまし兵士がいないから、ちょっとももちさんとかに頑張ってもらおうかな。勲功も稼ぎたいしね。はい、600いくついたよね。大半削っちゃったと思うけど、暗殺覚えただってよ。危ないじゃない。さあ進んで。ドーセスさんはあれで使えるからね。挑発係だ。あ、誰か前田刑事にあれできる人いるかな。島津義弘が相撲で教えられるね。ちょっとそれやろうかな。はい、よし、登れない。はい、ここ入って、入り込んだ。さあて、あいつが攻撃してこなければ、こちらは鉄砲撃ち放題と。はいはい。さあて、どっから鉄砲撃っていこうかな。登っちゃおうか。あー、攻撃してきた。やめてください。やめてください。撃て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 。こぶ13か、微妙だな。削り取れるか。残った。向かってこないと死んでるよ。というかあれだな、鹿之助も登った方が早い。あれ、こっち全然意味ねえじゃん。失敗したな。こっちか。まあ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 。お、ラッキー、ちょうど向かってきてくれた。めんどくさいことやってくれるね。し、忍者登っちゃえ。トントン。はい、登る。さあ、鉄砲隊も前出て。
言った。頑張ってこして。まあ時間かかってもいいけどね。はい、開ける。はい、詰まっとるね。鉄砲隊前出て。前田刑事んじゃ、いでよ。鉄砲隊待機。よしよしよし、来ねえか。ほい、こっからじゃ挑発届かねえか。さあ来い。あ、普通に出てきた。残念、そっちはおとりだ。よし、鉄砲の時間だよ。さて、あとは撃つだけだね。あれ、そんな勝手になられても困っちゃうけど。てい、撃てい、撃てい。やっちまったな。おいでよ。勝手にやってる。あー、呼び出す、呼びつけんのきついか。登っとこうか。ちょっとこの状態待機だな。よしよしよし。はい、よし、ありこんだ。よし、ありこんだと。はい、よし、いい状態。ここは待機でいいや。はい、正直前にやりたいとこだけど、ちょっとね、このままにしときましょう。枠から、よし。はい、軍港上がっていくね。さあ撃って、さあ撃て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 。いい、ここは余裕だね。あと城取るだけの状態だから。はい、敵は多分しなぎれたな。しなぎれたけど、誰かでどうかしたいってのはねえんだよな。鈴木さん乗れる？あ、乗った。あ、いいね。え、あ、出てきちゃった。あー、めんどくせえ。めんどくさいことになったね。
だ、まだいたのか。へい、もうめんどくせえ。これ待機だな、湧いたな。おっと、はい、打ち取ったり。さあ待っててね。ほい、さあ撃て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 。ほい、さあ壊しちゃえ。ここに置いとこう。さあ撃って、こっからなら届くかな。よし、完全に鉄砲のゾーンに入った。はい、はい、はい、はい。さあ我ら鉄砲のターンだぞ。硬い、硬い。よし、こっちで取ろう。逃げ取ったり。めっちゃ硬い。ほい、よし、壊しきった。撃て。動けない。はい、はい。誰取ろうかね。よし、はい、鉄砲隊で。誰取るか迷うね。ももちさんで取るか。逃げ取った。よし、はい。で戻ってから城取ると。これで上杉家滅んだね。ん？滅んだのか。あれ、俺上杉謙信見てねえんだけど。滅んでないかもな。はい、はい、十旦。さあみんな帰って。はい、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 はい。いやー、とりあえず今回はここまでかな。ちょっと短いけどね。もう一回これで戦争やっちゃうとだいぶ長くなっちゃうから。よし、取ろう。はい、はい。もう年だな。はい、はい。入れてもしょうがねえからもう切っちゃうか。よし、あ、やっぱあったわ。やっぱ上杉謙信いたわ。えげつねえな、柿崎さんもいるじゃん。よし、これでまた一個消えたね。武田軍が攻め込んできてもこっちは勝頼もいるし鉄砲もいるし、
なんとかなりそうですね。1,2,3,4,5,6 人しかいないけど。とりあえず昇進をさせるでしょう。で、ここ編成するでしょう。はい。騎馬鉄30。とりあえず秀吉に渡しちゃおうか。どこに誰を持っていくかだよね。1,2,3,4,5,6,7,8,9 人ぐらい。まあ戦えるメンツはいるから、このメンツは上だな。秀吉と鈴木重秀。ここはここで防衛できるようにして固めとくか。ここにいんのは、ここに移動させておくか。やっぱここを戻しとこう。ここは訓練終わってないね。よし。で、褒美。そう、徳川家康入れたんですよ。この人あれだな。家宝あげるか。戦闘14投げるよ。よし。とりあえずこんなもんかな。24。教育したいね。家康もあげたいけど、この若いメンツよね。よし。長宗我部で家康やっちまうか。人数上がった。あとは前田刑事。そうだね、この人かな。 OK。 1,2,3,4,5,6,7,8 人ぴったしいるね。ここは誰も鉄砲隊がいないという状態ですか。あ、鉄砲一人いるね。十分十分。徴兵しちゃう。あー、徴兵できない。あー、才蔵もいるわ。あ、半蔵もいるのか。あ、どこに置こうか迷っちゃうね。家久一旦上やっちゃうか。下は1,2,3,4,5,6,7,8にいるからね。これから新しく徳川家康が頑張ってもらって、で、だんだんと敵のあれが見えてきましたね。勢力の数が、場合によってはこっちの上の部隊をこう自由に動かすっていうな形でね、やっていくのもいいかもしれないですね。うん。とりあえずね、まあ早めにここ倒すのと、あとここだね。
武田と上杉消してもうちょっとね戦う敵の数を北条家だったら北条家だけみたいなね感じにしたらちょっと上から第4部隊として、島津家久対象とするちょっと火力高いメンツでねこうご利用ししてってもらおうかなと思います。強いメンツがいるかどうかだよね。150とかでしょ。ちょっと騎馬 S とかで厄介なのもいますけれどもそこまで勢力的に見ると1700でもいますね。北条とどっこいどっこい。まあうちの部隊が圧倒的に数は多いので飲み込めるんじゃないでしょうかというところでね、まあ、また兵力、あ、ここにもいたわ。別部隊が。まあ、ここら辺含めてね、そうだね、一応こっちや、置いといた方がいいかもしんないね。ここ攻めてくかもしんないし。とりあえず、今回はここまでにして、次回またどう攻めるかね。考えていきながらやっていきたいなと思います。それではまた次回お楽しみに。さよなら。